このチャンネルでは100均素材や廃材で焚き火台を自作したり、一癖あるけど安くて使える高コスパなキャンプグッズの紹介など、お金をかけずにことを楽しむジェネリックなキャンプを実践しています。
このチャンネルでは低予算で楽しむキャンプ系動画を配信しています。不定期投稿のためぜひチャンネル登録して次の動画をお待ちください。この動画を最後までご視聴いただきありがとうございました。